エモちゃんズです。こんにちは今日は私の誕生日旅行です。そうちゃんが全部ホテルとかプランとか決めてくれてて、どこに行くかはサプライズです。でも自分の予想は、あれ自分の予想は都内だったけど、方面が都内じゃないの。予定より1時間から1時間半ぐらい遅れて、9時に出るって言ってたのに11時に出ました。だからね、このあとプール入るらしいんだけど、プール30分しか入れないかもね。本当は3時間枠30分、おー30分ってもったいなすぎる。全力で30分遊ぶしかないね。それでは、レッツゴー。え、待って、なんかさ、ディズニーエリアなんだけど。急にワクワクしてきた。すごい、あ、なんやっけ、ビッグサンダーマウンテン。悲しいの。すごい、
っとキッズ向け、レディー向けのとこ行こっか。ね、はい、じゃん、じゃん、めちゃめちゃ熱い。ハハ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 ハ。よく来た。やっとアイちゃん来たの。リル、いい子してたリル。ベビーレッドあんじゃん。ベビーレッド。あいた。楽しかったね。ね、最後ホニャリアも来ましたね。ベル綺麗になってんじゃん。ちょっと近すぎて撮れません。ベル、あ、そう、あ、そうよ。ベル、綺麗にしてもらえたの。お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。ベルさん、私たちはご飯に行ってきます。ちょっと待っててね。 I always give away too much、It's like I've got no sense of touch、 I'm always pouring out my heart、 The little by little、やべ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 。おもちゃもママ食べるか。おめでとう。ありがとう。20代終わっちゃう。楽しい人生。楽しい、まあ、大というふうにくくるのはどうかと思うけど、まあ、20と3は全然違うから。どうも19歳の時にさ、あともうちょっとで10代終わるっていうのはね、思ってたよ、あの時。どうでした？10年前も今20代になってから、なんだろう、世界が広がってるから、お酒とか、なんだろう、他に大学、社会人とか。確かに20代で。30代何があるんだろう。同じようにそこいろんなことが。ありがとうございます。何かチャレンジしたい。30代のチャレンジは何ですか。30代？海外に住む。タリキョンが30で、そうちゃんがやべやわ、すごい音してる。声を起こしちゃって、うん、ハハハハ。
エリカさん、お誕生日おめでとう。ありがとうございます。だってよし。いいね、ベッドガードって。フィちゃん、ダンシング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 。お風呂入ろうか。ゆりか、もう誕生日は昨日俺の中で終わってる。ゆりかも終わってたもん。今日自分が誕生日って忘れてた。昨日言われたからもう終わりね。おめでとうは昨日一番早く言ってる。寝てたよ。30歳になったねって言ったよ、おめでとうって。超える時にはそうちゃん寝てた。いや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 、本当に寝てて。あの言ったの12時6分だ。超えてるやん。うまい。シラトンのキャラクターらしい。お盆に帰る。お土産買います。かわいい。え、超かわいいじゃん。横めっちゃ可愛いじゃん。欲しいよね、ゆいちゃん。ゆいちゃん欲しいって。買っていい？誕生日やし。買おう。よし。じゃあゆいちゃん、ダンボになろう。どう？どう？見て笑う？あ、イエーイ！待てよ待てよ待て待てよ待てよ。あ、よし。